17話、猛獣の子供の解説と考察まとめ。ボルト、クーブルーボルテックス。17話掲載の V ジャンプ2月特大号が、2024年12月20日に発売された。前回16話、運命の得意点は、家臣孤児の真実。実法を通じて、ボルトが未来で習得する時空間忍術の秘密を学ぶシーンから始まる。この術の結果は、祖父湊の飛来神の術に類似し、金属へのチャクラ付与と感知により瞬間移動を可能にする。ボルトへ術の要点を伝える中で、孤児は未来の情報拡散が事態を複雑化することを警告。ボルト、レイダと共に運命の得意点として水面下で対応することを決意する。一方、木の葉の里では、鹿丸が慎重な作戦を展開。木の葉丸、サラダ、美月を風の国へ派遣する。目的は、人神樹の祭りと竜への対処と、ジュラの介入を抑えること。そして、命の危機にさらされているガーラと神器を救出するために動いている。砂隠れの里からはヨドとアラヤが合流し、作戦に参加する。人神樹の側は、祭りがこのハンマルを、竜がガーラを標的に定めた、標的を捕食することで得られる情報を欲している。サラダとスミレの間では、ボルトをめぐる複雑な感情が交錯、互いの思いと嫉妬、そして理解への模索が描かれる。レイダは二人のやりとりを静かに見守りながら、運命の得意点としての秘密を抱えている。大名からの厳しい命令、孤児の謎めいた指示、そしてジュラの潜在的な脅威、これらが絡み合う中、忍びたちは微妙な均衡を保ちながら、未知の敵に立ち向かおうとしている。ボルトの成長と、彼を取り巻く人々の複雑な人間関係が、物語に深い葛藤と緊張感をもたらしていると言える。17話はここから展開される。この動画では17話、猛獣の子供の解説と考察をやっていこうと思う。まずは17話のあらすじの解説をしていく。このチャンネルでは、ナルトやボルトを他にはない視点で深掘りしていきます。新たな発見や面白さにつながると思いますので、ぜひチャンネル登録をお願いします。17話は、このハマル率いる正体が砂漠で人神樹の祭りと竜に遭遇するところから展開される。スミレの言葉を思い出して心乱れるサラダ、新規救出に執着するヨド、作戦に疑問を抱く美月、それぞれの思いを抱えながら、彼らは慎重に行動を開始する。鹿丸からの極秘指示は明確だった。人神樹からトゲ玉を奪取し、萌木と新規を救出すること、そのために無邪気な人神樹を手なずけて裏切るという非常な作戦が展開される。このハマルは、ボルト捜索という共通目的を口実に人神樹と協力することを提案。作戦通り、祭りと竜を分断することに成功する。このハマルに恋心を抱く祭りは動揺を隠せず、竜はサラダたちと行動を共にする。一方、家臣孤児とエイダは、密かに事態を見守っていた。孤児はボルトの行動を制限し、ジュラの介入を警戒する。木の葉の里ではジュラが書店に現れ、鹿丸は慎重な対応を指示。そして、カワキがアマドと対峙する場面では、新たな力の解放を迫る緊迫した展開が描かれる。交錯する思惑、揺れる心情、そして非常な作戦。17話は、静かな緊張感の中で幕を閉じた。前回16話の動画で、現在のボルトは良くも悪くもかつてのサスケを彷彿とさせると話した。サラダの言う通り、今のボルトは一人で多くの桃を背負いすぎているように見える。そんなボルトを追うサラダは、かつてのナルトに近い立ち位置にいる。第7班が一人勝てた状態で風影、ガーラを救出しに行くというシチュエーションも近い。当時のナルトはサスケを取り戻したいとする気持ちが先走りがちだった。敵にその気持ちを逆なでされた時には、その気持ちは怒りに変わった。最悪の場合、キュービの力が暴走する事態にもなっている。サラダにはキュービが封印されているわけではない。しかし、このまま自分の気持ちと向き合わない場合はトラブルのきっかけとなり、再び誰かが傷つく結果につながってもおかしくない。ヨドも新規を助けたいと躍起になっている。彼女も当時のナルトのように無茶をしかねない状態である。サラダはそんなヨドの様子を見て自分と重ねることで、気づきを得られるかどうかが重要になるかもしれない。サラダが自分の気持ちと向き合った末にどう決着をつけるのかに注目したい。個人的には、そのヒントも過去のナルトにあると考えている。ナルトはキュービの力をコントロールするための準備段階として、自分の気持ちと向き合うシーンがあった。真実の滝で出会う、闇ナルトとのやりとりである。ナルトは自分の闇の部分を受け入れ、自分を信じることでこの試練を乗り越えた。里の皆に信頼されている自分を信じることにした。サラダにおいても自分の本当の気持ちを知った上で、自分を信じることが成長の鍵になりそうである。最近で言うと、美月も関連性のある発言をしている。第2部の美月は自分の生きる意味である太陽を見失っていた。これも美月が自分を信じることができていなかったからである。自分を信じることがナルトから続く大きなテーマの一つになっていると言える。家臣孤児の言う、心に従うことも自分を信じることから始まるのだと考えられる。
ボルトに限らず、主人公にありがちなことではあるが、ボルトは仲間の危険を放っておくことができない性格である。自分の息の根を止めようとした兄弟であり、もう一人の大筒木であるカワキすらも生かそうとしているほどだ。しかし家臣孤児としては、星を守るために多少の犠牲は厭わないだろう。一人の死傷者も出さずに人真珠による星の危機を脱するのは、非現実的に思える。おそらく二人にはこういった考えの違いがある。現在の計画は人真珠と戦っていく中で犠牲者が出ても、星の危機を脱するという目的においては合理的なのかもしれない。この計画の表向きは鹿丸の言う通り、ボルトも含めた忍び全員が非常になれることを前提に進むものだろう。誰かの心が乱れれば小さな失敗を生み、余計な戦いを引き起こすことになる。ただ、忍びたちが心に従うことで計画が崩れた場合であれば、孤児の想定の範囲内で落ち着くのかもしれない。非常な行動を求められる状況だからこそ、本心が浮き彫りになる。このハマル率いる正体のメンバーは、それぞれが複雑な心境に揺れている。このハマルは自身を思う祭りを倒すかどうかに葛藤している。祭りが萌木に似た言動をとった時には、心をさらに乱される可能性が高い。サラダはボルトに追いつこうと必死になっている。ヨドも新規を助けたいとする気持ちが先行している。現状問題だらけではあるが、それが結果として良い未来につながるのだろう。早速忍びたちの心が試されていると言える。しかし、運命の得意点であるボルトの場合は少し違うのかもしれない。しばらく参戦したくてもできない歯がゆさに苦しめられることになる。誰かがピンチになったとしても、ボルトが参戦すればその場を切り抜けることはできる。ただその結果、ジュラが介入することにつながるだけでなく、未来をさらに不安定にすることにもなる。人真珠たちは忍びを敵視しだし、星を救う難易度は格段に上がっていくだろう。ジュラが介入すればボルトの命も危ない。それが星の滅亡に直結すると考えられる。孤児はこうした可能性や意図をどこまでボルトに話しているのだろうか。孤児とボルトの間でどれだけの会話と意思疎通がなされているかが気になる。カワキとの会話でボルトは何にも動じない強さを身につけたと言っていた。実際にはどこまで仲間を信じ抜き、耐え忍ぶことができるのか、今後の見どころとなる。前回16話で家臣孤児から語られた運命の得意点という新たな概念、未来の情報を知りすぎた者は運命のレールから大きく逸脱した得意点となる。得意点となった存在は良くも悪くも未来を不安定にしてしまうのである。真術、実法を扱う孤児、実法の恩恵を受けたボルト、真術、千里眼でその様子を閲覧できるエイダの3人はすでに得意点への道を歩むことになったようだ。ただ、未来の情報を得る能力を持つ者は孤児だけではない。大筒木ももしきもその一人である。というのは前回の動画で説明した。実は、大釜仙人ことガマ丸も未来を予知することができる。ガマ丸は孤児のオリジナルであるジライアとも関係が深い。妙木山の預言者である。彼が稀に見ることができる夢は、未来の様子を映している。彼は夢の内容を予言として選ばれた者に伝えてきた。ジライアもその一人だったが、特に多くの予言を聞いた人物は陸道仙人、大筒木羽衣だろう。もしかすると、ガマ丸と羽衣、羽村も運命の得意点だったのではないだろうか。運命の得意点の務めは、より良い未来への道のりを影から後押しすること。思えば、羽衣らも任界を影から見守り、積極的な行動は取らなかった印象がある。ガマ丸は未来の情報を必要なものだけに伝えた。羽衣はチャクラそのものとなって世の行く末を見届けてきた。羽村は任界の様子を下道魔像のある月から見ていた。また、ガマ丸は羽衣、羽村兄弟に戦術を伝授した。当時の戦術は、戦力という名前で呼ばれており、忍術が開発される前から存在する太古の能力となっている。いつから存在していたのかが気になるところだが、ガマ丸が習得の要点を予知していた能力である可能性も考えられる。陸道仙人の世界を創造するほどの神がかり的な力には、彼がボルトのような得意点となっていたことも要因としてあったのかもしれない。第1部の中任試験で初登場を果たしている砂隠れの里の新世代、ヨドとアラヤ。実は漫画や映画で彼らの能力はほとんど明らかになっていない。ただ、アニメでは彼らが戦う様子が見られる。アニメで明らかになっている能力が漫画でも逆輸入に近い形で使われる可能性がある。ヨドの能力から紹介する。ヨドは聴力と音波を扱う忍び。あまりに聴力が優れていることから、普段はイヤホンをつけて入る音を制御している。17話でも彼女の聴覚が役に立った。祭りと竜のやりとりを耳で把握している。わずかな体重移動や心拍、呼吸などもわかることから、目に頼らずに攻撃をかわすことができる。そして彼女の攻撃手段は、その長い髪から放たれる高周波である。風遁と見間違えるほどの強烈な勢いを生み出して攻撃するだけでなく、周囲の者の聴覚にもダメージが及ぶ。次に、アラヤは傀儡を操る忍び、砂隠れの里に伝わる技術を受け継いだ。アニメの中任試験では、
自分を模した傀儡を闘技場の外から操るというグレーな戦法でサラダを相手にした。傀儡を正確に操ることで、シャリンガンでも見切ることが困難な剣術を可能にしている。また、後のタイムスリップ編ではカンクローも使う傀儡、山椒王を操っている。その頑丈な装甲はボードに使われるだけでなく、地面を掘ることにも適している。アラヤが山椒王を操っているということは、カンクローからの指南を受け、その実力が認められたのだろう。原作第2部でのアラヤがどのような傀儡を操るのかに注目が集まる。そして砂隠れの里のこれからを担う2人が、どのような成長を見せるかにも注目したい。以上が最新17話の解説と考察になります。過去の解説、考察動画では、17話時点でもまだ明かされていない内容に関する解説や考察もしていますので、良ければ視聴していただけると嬉しいです。ここまでの内容は、個人的な妄想を多分に含んでいます。多めに見ていただけますと幸いです。今回の動画に関する感想や意見がありましたら、コメントで教えていただけると嬉しいです。もしこの動画が面白いと思ったら、高評価とチャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。